はい、水上でございます。今回もよろしくお願いいたします。いよいよ JRA の G1 もスタートということになります。今回の競馬大学は当然このフェブラリーステークスを取り上げることにいたします。なおあくまでもですね、これから申し上げるのは2月17日水曜日の時点での見解です。枠順等々ね、いろいろ当日までのファクターもありますので、その辺も踏まえましての最終見解は競馬ラボ血統トレジャーハンティング、こちら前日の夜に更新されますので、こちらでぜひご確認ください。概要欄の方にリンクを貼ってあります。はい、それではですね、まずはフェブラリーステークスのねレース傾向からちょっと見ていこうかというふうに思います。まずですね、血統をね、私のメインとしている血統から申し上げますと、基本的にね東京だと 1600m というのは砂質が軽いのでエピインディ系がよく走るというのはあるんですけれども、単体の種牡馬で見た場合はですね、このゴールドアリュールというのがですね非常によく走ります。シルクフォーチュン、それからエスポワールシチ、コパノーリッキーはね連覇もしましたし、そしてゴールドドリームに至っては3連帯もしている、そしてサンライズノバと、これらがね3着以内に近年入ってきた馬たちです。これはねやはり抑えておくべき傾向だというふうに思いますね。あとはですね、リピーターがとにかく多いレースだということです。スタート地点がね芝のダートコース、加えて左回り、マイルですよね、といったこの競馬場にしかない舞台設定でもありますんで、リピーターが多くなるということかもしれません。今年に関して言いますと、一昨年勝っているインティ、それから、去年の3着馬サンライズノバ、4着馬のワンダーリーデルまでねちょっと広げてみてもリピーターとしてね見てみてもいいかもしれません。あとはですね、よほどスローにならない限りは差しがよく決まるということで、その目安というのは点のねサンハロンのラップだと思います。35秒台になると前が残りやすい、後ろが全然差せないってわけじゃないんですけど、前に行っていた馬が上位3着までのうちの2議席ぐらいを占めることが多いかなと。逆に34秒台に入ると差し追い込み系が一気に台頭するというような傾向があります。あとですね、この東京ダートマイルは内枠、特に最内枠が不利なんですけど、このレースに関してもちょっと近い傾向は出ていまして、内枠がダメとは言いません、言いませんが、6枠から8枠を引けると本当に軸馬としては安心ができるかなという、そういうところがあります。6枠から8枠が過去10年のうち、連帯馬としては20枠があるわけですけど、そのうちの11を占めてるんですね。6から8、つまり6、7、8の3つの枠で過半数を取っているということ。それを考えれば、いかに6枠から外がいいかということがお分かりになるかと思います。あとはですね、7歳以上はひも穴傾向が強いということも申し上げておきます。近10年では1頭も勝ってませんが、2、3着に人気薄が入って穴を開けるという傾向が強くなっていますね。はい、ということでこの後私の今年の狙い馬をですね2頭をご紹介するわけですけれども、最終見解の方はね競馬ラボ血統トレジャーハンティングでご確認ください。概要欄にリンク貼ってあります。あくまで今喋っている見解は2月17日水曜日時点ということでご了承ください。さて、2頭とご紹介したんですけれども、人気意外と割れそうなんですよね。上位人気から1頭、それから穴馬1頭というかね、そんな感じで挙げてみたいと思います。まず上位人気になりそうな中から私が注目したい馬はアルクトスです。はい、これはね結構目をつけてらっしゃる方多いと思います。前走のネギシステークス、これをね見れば誰でも次はいいかなというふうに思うんですよね。私も結構人気集まるかなと思ったんですけど、どうも週報月曜日に出ているね週刊誌見ると意外と印割れてるんで、ならばね面白いかもしれないと思った次第です。去年はね4番人気でこのレース9着に終わったんですけど、南部杯の2着から4ヶ月ぶりの直行で急仕上げでした。今年はですね、南部杯で道割るとんでもない時計で激走した後にチャンピオンズカップを使えたんですよね。使えて、そしてネギシステークス使ってここということで、体質がかなり強化されているというふうに思いますね。しかもですね、この馬、戦績を見ればお分かりのようにですね、もうワンターンコースオンリーの馬と考えていいと思います。しかもですね、アドマイアオーラにシンボリクリスエスという配合なんですけど、アドマイアオーラというのはアグネスタキオンの子供、
でアグネスタキオンは実は血統的な要素かなりお母さん方に強いダートの血が入ってるんですよね。で母の父のシンボリクリセース、これはもうサクセスブロッケンやねダノンカモンをはじめとしまして東京ダートマイルで非常によく走る、そういった参考を出す種牡馬でもあります。ということでね、血統面からの不安も私はないんじゃないかなというふうに思います。ある程度いい位置につけることができますから、このままね、早くなってもあるいは多少流れが落ち着いてもどっちにも対応できるという強みがありますので、非常に軸としては信頼度も高いんじゃないのかなというふうに思うんですけどね。まあ前走59キロを背負ってあのネギシステークス、あのレースをした反動はちょっと気にはした方がいいかもしれませんけれども、まあ、その辺は最終の追い切りとかその辺をご確認なさってください。はい、それではですね、私が今年のフェブラリーステークスで注目している馬もう一頭はですね、エアスピネルです。はい、エアスピネルなんですよね。ちょっとあだっぽいとこから持ってこようと思います。若駒の頃はもう芝で堂々のクラシック路線を走った、三冠路線を走った馬ですよね。しかも上位を張り続けたということで、絶対能力の高さということで言えばね、この芝だダートだ関係なく絶対能力の高さということで見れば、もしかしたら今年の出走馬中もうダントツのトップかもしれないというふうにも思うんですよね。ただとにかく、気象面の難しさ、それから、このねエア品系、にまつわるちょっとした爪の甘さみたいなところもあって、まあ、どうにも勝ちきれないことが多かったと思います。このエアスピネルはお父さんがキングカメハメハ、キングカメハメハといえばこのレースではね、北高タルマエが2着、ベルシャザールが3着、それからユラノトがね3着、こういったあたりをマークしていますけど、まあレッツゴードンキーとかね、まあその辺もこう掲示板には載っていますし、ロアジャルダンとかその辺も、掲示板には載れていますし、まあダートということで言えば何といっても今ねサウジアラビアの方に行っているチュアウィザードもいるということで、まあ非常にダートでのスケール感はあるかなというふうに思います。でこのエアスピネルはとにかく気象的なものもあるかもしれないんですが、間隔を空けた時の方が走る、これはもう間違いないと思います。ですので1回おきにね走るというような、パターンも見られるんですけど、今回はその走るパターンだと思うんです。で年齢の割には休んでいた時期が長かったのでまだ消耗はしていません。とにかくこの馬もワンターンのね後者でもありますし、芝の時もそうでしたということを考えると、本当にねこの舞台は合っているんじゃないのかなというふうに思うんですよね。ただ高齢馬なんで、まあ7歳以上は何といってもこの10年実はね勝ったことはないんですよ。紐穴はすごく多いんですけど、しかも高配当のね死者となる紐穴が多いんですけど、勝っていないんでねこの10年で、なのでこの馬も、まあ、2、3着付けというふうに考える方がいいのかもしれませんが、エアスピネルねちょっと穴馬として、いかがでしょうか。はい、ということでもちろんですねゴールドアリュール直視のねサンライズノバであるとか、まあ、他にもリピーターいますし、あとゴールドアリュールの孫世代にね当たりますオーベルニュ、まあ、この辺とかも評価した方がいいのは、まあ、重々承知です。まあ、なんですけれども、とりあえず面白そうな馬2頭あげろというと、現時点ではアルクトスと、それからエアスピネルというね、この2頭を挙げさせていただいたという次第でございます。あくまで2月17日時点の見解です。私の本命馬、お宝馬、最終見解はぜひ、競馬ラボ、血統トレジャーハンティング、こちらの方をご覧になってください。概要欄の方にリンクを貼ってあります。それからですね、毎回申し上げておりますけど、チャンネル登録ですね、目指せ銀の盾と、まだ遠いんですけど、チャンネル登録をですね、していただけたらとても嬉しいです。励みにもなります。ということで今回の競馬大学ここまでとなります。次回ね、まあ、ちょっといつになるか分かりませんけれども、ぜひお楽しみにしていただければと思います。最後までご視聴ありがとうございました。